はい、アイラブネットワーク、はい、はい、始まりました。司会は私カズです。はい、ここ三重チューブの四日市スタジオからお送りしております。さあ、それでは本日のゲストです。どうぞ。南部貴子です。よろしくお願いします。はい、何する人ですか。何なんですかね。いろいろあるんですけど何する人なんですか。何する人でしょうか。これね、いろいろあるんですけど、これが全く難しい。これね、ダメな言葉なんです。知ってます。はい、いろいろあるっていうのは、いろいろあるはダメなんですね。はい、1個にしないとダメなんですね。そうそう、いろいろあるっていうのはいろいろあるんで、何も分かってないってことになるんですけども、そこの中で何が一番好きですか。好きなのは、はい、笑いとか人を癒すっていうことですね。はい、ほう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 、笑いと人を癒す、はい、うん。で、私今、まあ、看護師で、はい、ハンドケアセラピーとかエステとかもやってるんですけど、でそこに来る人たちって結構こうみんな笑いっていうか、はい、もうなんか癒しとかそういうのを求めて来ることが多いんですよね。はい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 、でそういうところでいろいろこう、まあ、カウンセリングじゃないですけど、そういうことをしながらいろいろこう話を聞いて、そのまま帰る時には結構みんな笑顔になって帰っていくんですよ。はーっていうことは、はい、今日僕を笑いで癒してくださいだって言ってましたよね笑う、笑顔になる。そうですね。はあはあ、何で笑顔。普段って、はい、でも結構みんなもいろんなものを抱えてるじゃないですか。はいはい、特にまあ私たち世代のお母さんたちって、うん、まあ家に行けばまあなんかいろいろ家事とか子育てとかいろんなことしないかん、はい、仕事もしないかんとかって、まあお父さんも大変なんですけど今のもう自分の市場が入りすぎいやいや急にそこなかなかじゃなくてガタガタしましたこう喋り感情がまあでも、はい、たまには自分にこうご褒美をあげたいってところはあるじゃないですか。そうすると、まあ、みんなそういうところへ来ていただいて、はい、まあエステとか、はい、そういうハンドケアセラピーなりいろんなことをしながら、はい、どちらかといったらみんな喋りたいわけですよ。はい、いろんなことをこう、うん、まあ聞いてほしいわけですよね。うん、であんまりそのみんな話を聞いてもらったからって別に答えを求めてるわけではなくて、うん、なんか聞いてもらったらいいわみたいな。女性特有のそうですよね。はい、別にこう、うん、答えを言ってあの人たちが別に喜ぶわけではなく、はい、まあ、聞いていただいたらいいわっていうところで、はい、まあ、それを話をしながら、はい、いろいろとこうなんかこう心のこう使えてるものとかをこう話していただいて、でも帰る時にはまあ笑って帰っていただくと。だからうちに来るエステに来る方ってエステって普通なんかこうシーンとしたイメージじゃないです。なんか音楽が流れててなんかちょっとアロマ焚いてすごいいい雰囲気の中でみんなエステするっていう感じなんですけど、うちに来る人たちはみんな来てからずっと喋ってるんですよ。帰るまで喋ってますけど、まああれですよね、この放送前に南部さんが僕に何喋りましょうかねって嘘でしょめっちゃ喋ってるしめっちゃめちゃ喋ってるし。そんなことないですよ。そんなことないですよって画面見たら分かるぐらい喋ってますよそうですか記録に残ってますよ、それは。後で見たら分かります、ね、はい、そうなんや、そうなんや。それはやっぱりそれの職業でずっとやっていく感じですか。そうですね、それをやっていきたいってことです。ハンドケアセラピーってどういうことやるんですか。ハンドケアセラピーっていうのは、はい、まあ、どちらかの手を片手で、はい、オイルを使って、はい、片方の手をケアするんですよ。はい、でそれをしてる間に、はい、いろいろこう触ってると、はい、いろいろこう気持ちもこう前向きっていうかこう開いてくるじゃないですか。やっぱりこう、はい、手当てって、はい、私看護師なんですけど、はい、手を当てるっていうことは、はい、別にこうケアをするっていうことではなくて、はい、こうやってされるだけで結構こう癒されるものなんですよここね、ちゃんと勉強してない感じそこがふわっとしてますよね。そこをね、もうちょっとね、これね、やって、うん、ブランディングをやっていく上では、手当てって何ですかって言った時に、手からマイナスイオンが出てて、で、これを触られることによって、人は安心するんですって言ってくれると、うん、価格が上がるんです。価格が上がるんですね。そうなんです、そうなんです。だからそこに対してのノウハウの知識がきちんと深くあれば、価格が上がるんですけども、はい、そこが安心されるんですっていうところまでの道のりが今、急にここからガクンと落ちたんで、なんでっていうところを、
もう無理やり押し込むんじゃなくて、そこに対しての知識を上げていく。だから例えばハンドケアセラピーでも他と違うものを作っていこうと思えば、はい、ハンドケアセラピーのノウハウをめちゃめちゃ知ってて、それと今みんなが例えば手でこうやって刺するっていうのは意味が何なのかとかで、刺してあげる意味を言えるようになったら、そこに対して技術にプラスノウハウがつくので、このプラスのやつが全部価格になって現れるんですよね。だからもしかしたらそういう部分を見せ、もっともっと見せていきたいんであれば、なんか精神の部分とか、なんか安心の部分とか、なんかそういうところのノウハウをガチッとこういろんな本を読んでもらったら、もうそれだけで自分の価値って向上できますよね。はい、分かりました、はいはい、じゃあもう終わりです以上嘘です、ですでもそういうところがやっぱりまず必要やと思うんですね、はい、ただここでその売れる言葉なのかっていうのは、ハンドケアセラピーによって何が得れるかが僕は今聞いててわからないんですよ。どっちかって言ったらハンドケアセラピーをどういう人が悩んでそこに受けに来るかっていうところをきちんと考えてあげることができれば、お客様に届く言葉に変わるんですよね。じゃあそれは何ですか。お客様って言っても多分私の対象となるのが同世代の方たち、はい、うん、どちらかといったらもうだいたい子育てが一段落されたぐらいの方たちが結構こう対象年齢なんですよ。でも見た目38ぐらいじゃないですか。ありがとうございます、はい、実際いくつなんですか。実際内緒ですほな対象年齢わからないですけどね。だから角質移すって言ってたのに角質まで移すって言ってさっき言ってましたね。それは朝ちゃんとファックしてきましたから。あ、マスク、はい、48です。あれちょっと違う、もうちょっと上ですか。50です。あ、50ですか、はい、やっぱり言うんですね言いましたあ、50歳ぐらいの方ですか。そうですね、大体そのぐらいの方ですね、はい。50歳まではいってるようには見えないですけどね。 ありがとうございます。49ぐらいです。微妙なそこかいなんか突っ込めるようになってきます。成長してますね、この番組内での成長すごいな。トークのスキルアップそんないらないねそんなちゃうやろ。そう突っ込めはええからすごいな、でもほんならそれの、50歳ぐらいの方が来られる、はい、何がその中で50歳ぐらいの方が何が一番抱えてる問題なんですかね。でもやっぱりこう、うん、まあその年代からいくとやっぱり子供さんのこととかが一番多いんじゃないかなと思う、はい、うん、大体こう皆さんも巣立っていかれるぐらいの年代になっていかれるので、はいはい、まあ、大学生高校生あとはまあ社会人になられるとかそのぐらいの年代で、まあ進路のこととか、うん、まあ、そういうこともあるでしょうし、あとはまあこれから自分がどうしていくかっていうことがもう一つセカンドライフってことですよね、うんうん、もう逆に言ったら子供さんが育っていかれたら私じゃあこれから何をするの、うん、っていうところで、じゃあこれからどうしていこうかなって、うん、今まで子供にばっかり目向いてたのが、うん、じゃあ何したらいいのっていう方もたまにはやっぱりいらっしゃるんですよね、うん、でそういう方たちにやっぱりいろいろとこうアドバイスして、うん、セカンドライフをもっとこういう風にしていったらいいんじゃないですかって、じゃあこんな風にもっとねなんかいろいろやったらいいんじゃないですかってことが、うん、アドバイスとかもねできたらいいんじゃないかなっていうふうに思います。じゃあセカンドライフばっかり言ってるんで、はい、セカンドライフを言葉にした方がいいんじゃないですかセカンドライフプランナー、うん、多分そうじゃないですか。セカンドライフプランナーハンドセラピーとか、うん、なんか結局そのハンドセラピーじゃなくて、うん、ハンドセラピーしながら、うん、カウンセリングしていくっていうところがもしかしたら一番大事なとこなんじゃないですか。なんか今聞いてたら、うん、何回セカンドライフって言ってるねんと思ってセカンドライフがもう言い過ぎでフォースライフぐらいまで言ってるのだいぶ回っちゃいましたね。そうそう、だいぶ行ったでと思ってセカンドじゃなかったからでもやっぱりあれなんですね。なんか僕それを聞いてて、はい、寂しさがあるねんなってめっちゃ思ったの。それ寂しさですか。なんか子供がいたところって、うん、子供がいる時ってもう鬱陶しいとかしんどいとか自分の時間がないってことじゃないですか。でもそれが落ち着いたことによって、うん、寂しい時間をちゃんとなんか分かったみたいな、うん、だからそれを紛らわす人っていうか、そこで一緒になんかそれを分かち合って、うん、そしてセカンドライフでハッピーになろうみたいな感じのイメージが見えたんですよね、うん、そうですね、はい、あ、そうなんですか。そうです、ありがとうございます。そうなんです、ほんなら。でもなんか
かそういう風なものが分かればそういう風な形で、ね、うん、セカンドライフをハッピーに送るためのっていう風なもののセラピーっていう風にして、うん、それが実はハンドマッサージ、うん、ハンドケアセラピー、ハンドケアセラピーやったっていう方がいいんじゃないかなと思うんですけども、うん、どうですか。そうですね、話を進めましょう、はいはい、全然突っかえるとこないびっくりする、引っかかってくれるんかと思ったらそうですね、ああのそうですねみたいなでもなんかそんな感じですよね。でもそれって、はい、お子様は今今ですか、はい、年齢ですか、はい、一番上が大学2年生、はあはあ、真ん中が高校3年生、うん、一番下が高校1年生です。うーん、ほなちょうど手のかかる時期と手がかかる時期を超えたぐらいですよね。そうですね、お金がかかる時期、それは知らないです、うん、こうちょいちょいなんかもう真実の塊を置いていくでしょ、ゴーンってもうこの辺にお金がかかる時期はいみたいな、もうやめてってでもそれはでもあれですよね、うん、なんかその辺の同世代の方がいる親御さんって同じ悩み抱えてると思うし、多分そうだと思います、はい、うんうんうん、なんかそこをハンドケアセラピーしながら癒していくっていうところやと思います、うん、なんかだからどっちかっつったらセラピストよりもカウンセラーよりなんかわからないんで、はい、もしかしたらカウンセラーとしての勉強を結構した方が、例えば本あんなんをね、うん、あれのやり方ってめっちゃもう真実言うと簡単なんですよ、うん、そうなんですか、本4冊ぐらい読んだら終わりですみんなそう言わないですけど、ほんで本4冊5冊読むじゃないですか、うん、ほんで本4冊5冊読んでそれをブログとかに書くんですよ、うん、ほんなら書くときにあの入れた知識がアウトプットすることによって頭にこびりつくんですよ。でそれも要はそういう風なものですよっていう風にすると、うん、今までのハンドケアセラピーっていうこのスキルに対して付加価値がどんどんつくんで、うん、この付加価値によって人を囲い込んでいく、あ、その言い方は良くないですね、束縛していく、この言い方も良くないですね、うんリピートしてもらうっていうことになります。でもそれが作れそうじゃないかなと思います。なんかその技術をするときに、あの習得するときに何か行ったんですか。そうですね、あの、はい、ちゃんと習いに行って、うん、一応資格も取ってきました、はあはあはあはい、それによってお客様はどれぐらい今まで累計でいるんですか。累計って言ってもまだそんなに本格的にはしていないので、はい、まだそんなにまだ何十人っていうレベルなんですけど、はい、でも何十人もいたらもう、はい、そんなにっていう感じじゃなくてもうプロなんで、もう大きいプロっていう風に名乗ってもらったらいいと思います。わかりました、はい、うん、じゃあプロですか。はい、プロですはい、プロですすごいな、全然あれなんですね、反論がないですね、いやいやってことで、はい、プロです素直に受け入れて軽っいやでもそんだけやってたら全然大丈夫なんじゃないですか、うん、でも言ってもあれですか、他にやられてる方ってハンドケアセラピーで僕初めて聞いたんですけど、たくさん見えると思いますよ、はい、あ、そうなんですか、はい、でも多分そんなにこうメジャーなものでもないので、はい、うん、どちらかといったらこう施設とかに行かれて、うん、あのお年寄りの方のこうケアみたいな感じでされてる方の方が多いんじゃないかなと思います。じゃあ一個めちゃめちゃいいこと言いますね、はい、ハンドケアセラピーでめっちゃ成功する方法、何ですか。名乗ってしまうんです。あ、ハンドケアセラピーって言っちゃうってことですか。いやいや、それを言ってもしょうがない大丈夫大丈夫ハンドケアセラピーって言うんですか、言うたから何って言われますナンバーワンって言っちゃうんですよ。あ、自分がってことですか、はい、ナンバーワンって言うっていうのはこれはすごい大事なことで、うん、はい、Fake it until make it って言葉があるんです。それはどういうことかって言ったら、うん、その風に生きてると、うん、そういう風な人生が手に入るっていうことがあるんですね、うんうん、でそこで大事なのはナンバーワンって初めに言ってしまったら、うん、ナンバーワンじゃ自分がないと感じたら、うん、ナンバーワンになろうという努力をするんですよ、はいはい、でそれがなかなか言ってやばいんであれば、うん、地域をどんどん限定していくんですよ。例えば日本ナンバーワンって言ったらそれはちょっと戦いにくい、うん、じゃあ東海ナンバーワンやったらまあいけるかな、うん、あ、それもあれ無理やな、あ、三重県一にするんですよ、うん、三重県一でやばかったら自分の住んでる地域だけにするんですよ、エリア限定、ね、エリア限定にするんですよ、うん、でそういう風にしていってそこのナンバーワンを名乗っていくと、うん、絶対にナンバーワンだけがみんな注目を浴びるというか、うん、だから富士山は日本一の山じゃないですか、うん、はい、じゃあ2番目の山は知らないです。でしょ、はい、っていう風になるんです。だからナンバーワン、まあ、北が、北岳っていう
北だけ北だけっていう山、言えてないけど北だけっていう山なんですけど、でも2番目に対してはみんな興味がないんですよ。だからそこの地域のナンバーワンっていうものをもう今日今すぐ言ってしまうんですよ。どこのナンバーワンなんですか？紀北町のナンバーワンです。紀北町どこやどこや紀北町。三重県1にはならないんですか？三重県1でも大丈夫かな。あ、ほんなら三重県ナンバーワンっていう風に言うんですよ。で、僕が教えてる動画マーケティングの女性のコンサルタント中村さんって言われる方がいるんですけど、はい、ね、勝手に三重県東海1って言っといてくださいって言ったんですよ、うん、ほんなら東海1って初め言ってたら、うん、いつの間にか周りの人が東海1のっていう風なことを言ってくれるようになったんですよ、うん、その1っていうのはどこで測るかって言ったら、うん、周りの人の認識だけなんで別にいいんですよ、うん、でもそうやって言うことによって記憶に残るので、うん、そうやって記憶に残しながら手にすり込んでいったらいいんですよ、こうやって、うん、私ナンバーワンやで教えてや広めてやほなお金置いていくでってもねふんじゃなしふんじゃなしなんでここ急に乗ったところは乗っからないの、もうびっくりするわほんまあでもいいんじゃないですか。でそれでまあね、そこに対してナンバーワンね、技術でナンバーワン、これね結構やっぱりそれって技術のものじゃないですか、はい、でやっぱり僕思うんですけど、技術のものを教えてる人ってこだわるところは技術なんですよ、うん、で技術の人は次何するかって、これうまいこと言えなかったら次小顔を習いに行くんですよ、うん、小顔を習いに行って今度無理やったら、うん、フットセラピーとかってまた違うことなんかいっぱい習いに行くんですよ。でどうなる、フットセラピー習いましたよ。あ、習ってるんや、うん、もう習わんでいいからね、うんっていう風にいろんなことを学んでいった時に何が残るかって言ったら、いろいろできる人になっちゃうんですよ。それを一番初めに言った、いろいろできるになっちゃうんですよ。そうですね、じゃなくて、はい、いろいろできるっていうのは結局後からでいいんですよ。来てくれる人はこの入り口によって入ってくるので、うん、入ってきた時にこの人いろいろできるなって思ったら、それがサービスに変わるんで、うん、だからなんかその、ハンドセラピー、どこでしたっけ、紀北町1 ちょっとダメですよ。じゃあ三重県1、三重県1、そう三重県、じゃあ三重県1じゃないですよじゃあじゃなくなんでそこ妥協の末三重県1なの妥協になってるし、ね、妥協は良くない三重県1で、三重県1ね、はい、三重県1っていうものにして、でそこで技術を学ぶんじゃなくて、うん、技術じゃないノウハウのスキルをボーンと上げてあげる、うん、でここがノウハウを上げてあげるの、それが例えばカウンセリングのノウハウなのか、マーケティングのノウハウなのかで、また一番って言えるものが変わってくるっていうところになるんで、はい、なんかその辺まで考えてやってもらえれば確実に成功するんじゃないかなとは思うんですけど。わかりました、はい、はい、頑張って考えます。全然目が本気じゃないですけど、わかりました頑張って考えます絶対思ってないよねみたいな思ってる絶対思ってないよねみたいな思ってるいやほんまにでも全然そういう風にやってた。あと本ならちなみに何ができるんですか？フットセラピーでしょ、うん、ハンドセラピーでしょ、あとエステ、エステ で看護師でしょ、看護師ですよ、でスキューバーダイビングのインストラクターで、はい、今仕事じゃないですけどバイクの免許も持っていてバイクも乗れるんですけど、はい、あと何でしょうね、あと、はい、まあ関係、あのダイビングの関係で言えば潜水士の免許も持ってます。おあと大型の車の免許も持ってます。なんでそんなん持ってるんですか？いろいろありますね。大型免許は何で持ってるんですか？それダイビング の、はい、あのお客さんを連れてくときにはバスで連れてかないといけなかったので、その時に免許、あ、ほんなら、あ、分かりました。え、何言う、何言うじゃなし、何言うじゃない、分かったって言ったら何言うって、なんでそんなこと言われるんですかそんな筋合いありますみたいなめちゃくちゃやな、ね、だから例えば、うん、ダイビングを一緒にやっていって、そこで、うん、そのリゾートの中で、はい、自分のセカンドライフを見つけ出す旅をして、うん、ハンドケアセラピーでその人の中身を探り出して次に旅立ってもらうみたいな、まあ、メイドじゃないですメイドじゃないですよメイドじゃないからね、はい、でもそんなよくないですか？なんかダイビングっていう新しいところの環境に身を置いて、うん、そしてそこの中で休憩した時にちょっと出た本音、パッと出た本音が本当の自分が次やりたいことであったりするので、そうですね、そういうためのインストラクターみたいな感じのなんか全部含めた、だから、うん、リゾートケアセラピーじゃないですか。かっこいいですね。でもね、旅とかすごく好きで、うん、ダイビングとかでも海外によく行ってたので、うん、そういうところ行くのはすごく好きなんですよ。でしょ、ね、
これからちょっと手が空いたら、うん、海外にも行きたいなと思って、うん、ハンドケアセラピーやのに手が空くんですね。そこで、はい、まあ、あの海外でね、あのそうやって皆さんで一緒に行ったら、うん、海外女子会をしたいなと。おお、めっちゃいいじゃないですか。めっちゃいいじゃないですか。なんかそこ行ってね、まあ、皆さんそうやってハンドケアセラピー受けていただいてもいいんですけど、はい、まあ、そこでリフレッシュしてもらって、はい、みんなでまあちょっと普段できないことして遊ぼかみたいな。何するんですか、何するんですか、普段できないこと。普段できないこと、はい、ちょっといろいろ食べまくりとか。しょぼいな。普段できないこといろいろ食べまくりしょぼいな。でもちょっといつも行けないような旅、はい、ちょっとリッチな旅をしたらいいかなと思って。そうですね、ほんまになんか第二の青春みたいな感じからキャッチボール作っていくとね。そこ、うん、青春、うん、でそうじゃないですか。だから子育てが終わったことによってもう一度自分に目を向けれるってところが自分のほんまの、ね、物語じゃないですか。ほんなら第二の青春を、ね、海外でちょっとリッチな旅で、うん、そして自分が分かるハンドケアセラピー、うん、手が空いた時だけ。ちょっと手が空いた時だけ。あ、いいんじゃないですか。それめちゃめちゃ面白そうですね。いつからやるんですか。1年後にはちゃんとこう行けるように計画したいなと思って。わ、はい、かりました。じゃあそれ向けのランチ会みたいなのをまずみんなして、はい、まずそこで計画を立てていくってことをやって、はい、要は具体的にしていくことで、物事って決まっていくんですね。そうですね、はい、だから具体的にしてしまえば大丈夫じゃないですか。わかりました、はい、ちょっとまずランチ会からね、はい、企画して、はい、まあ、皆さんでこう楽しくできるように、ね、したい。ただ一個だけ疑問があるんですけど、うん、はい、紀北町にそんなランチ会ができるようなおしゃれなカフェってあるんですか。え、ないですよ。そうですよね、カフェなんとかみたいな、カフェジュエリー紀北町なんか酒場みたいな、なんか酒場みたいな、どんぶりありますみたいな。でもいいとこなんですよ。どこでやりましょう。どこでやりましょうかね。でも名古屋が一番いいんですかね。あ、名古屋でやりますか。かっこええな。え、かっこいいんですか。いや、わからないです。まあそこの愛知の部分乗ってこられるとね、こっちも困るんですけどね。名古屋でやりますか。名古屋で、ね、11月10月11月ですか。11月、はい、何日何日はちょっとまだ決められないです。11月に名古屋で、もう大体決まってきました。名古屋の栄ですか。栄、名駅か栄か、名駅か栄かでやります。やります、はい、はい、で、あとはメンバーは誰かいますか。メンバーはあの人とかいいんじゃないですか。あの何でしたっけ、さっきの本を紹介してた人ですね。あの、渡辺さんじゃないです。本の名前で欲しいですね、僕は。本の名前で欲しいですね。本の名前何でしたっけ。そう、エンジニアのためのプレゼン力向上講座の渡辺さんが。とかは来ないですかね。呼んだら来てくれるじゃないですか。呼んだら来てくれるし、呼びましょうか。渡辺さん来ます。あ、来ます。来ます。来ます。行きますでしょ、普通そこ。プレゼン力そこは向上させて。あ、そうですね、うん、でそれでやるということで ね、うん、そうですね、僕もね、気が向いたら行きたいと思います、はい、来てくれないんですか。行くか行かないかはあの当日のお楽しみで。そこ放置。そうですね、まあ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 、ね、エンジニアのためのということでね、どういうことやってるんだ。そうです、あ、集まってきた、これ喋りがどんどんええ加減になってる。ちょっといい加減になってきましたね。そう、めちゃめちゃ暑いですよね。ここなんかもうすごい暑いんですけど、なんかかけてもらったりできないですか。毛布とか。毛布ってそこ乗っかるとこちゃいますからね。もらうところですからね、滑ったんか。さあ、それではあと1分ね。はい、それでは、11月にもうなんかそういうリゾート女子会、まああれですよね、女の人が集まってスイーツ食べながらこんなとこ行きたいねってパンフレット持ってるだけでももうそれで2時間とか終わっちゃいそうですもんね。多分もう喋ってたらね、2時間ぐらいはあっという間に終わっちゃうんじゃないですか。何人ぐらい来てほしいですか。何人ぐらい、まあでも5人は来てほしいですね、うん、ほうほうほう、いいですね。でその5人でまずは海外に行って、ま、海外どこ行きましょう、うん、海外、はい、どこ行きましょうかね。まあ、そこからまずあの皆さん、うん、レバノンとか行きます。レバノン。シリアとか行きます。まず行けるんですかみたいな。中東の危ないところ。どこ行きます。
カメラマンまで笑ってるから、ね、今お腹ピクピク動いて僕ってどこ行っても面白いみたいですね。そうですね、はい、はい、そんな感じです。じゃあそれでは次回は南部さんとレバノンから放送したいと思います。アイラブネットワークでした。ありがとうございました。9時から毎日 YouTube。